週末何する馬でしょ有馬記念スペシャル。いよいよ日曜日に迫った有馬記念。今まで数々のレースを読み解き的中させてきた林先生、そのご利益にあやかりたいと神頼みならぬ林先生頼みで今宵も集まった。さあいよいよ最終日、皆さんいかがですか？1週間振り返って験担ぎみたいなのあるんですか？そういうの先生あったりするんですか？まあ、やっぱりグッドラックハンデはしっかり見てほしいなと思いますよ。また同じ条件ですからね、はいはいはい、結構似たような展開になってますよ実際。あらららららら、まだなんかないの？ルメールジョッキーがすごい好きなんですよね、まだ。そうなんですよ、ルメールジョッキー目の前に今日は鼻筋とかがちょっと微妙に似てて悔しいんですよ。そこはちょっと似てんねん。どうですか皆さん、改めてちょっと今迷ってるんだという方、この我が林神社おみくじあります。え、おみくじ迷ってる時はこのおみくじを引けばいいことがあります。あ、じゃあ引きます。あ、師匠、師匠、師匠、私はあの、はい、砂部かお重長さんかってものすごい悩むんです。それはあの心のどっかにね、あのお重長さんが買ったら盛り上がるだろうってあるんだけども、はいはいはい、でもそれはもうみんなが思い描いているサクセスストーリーなんですよ、うんうんうん、人情的にはね、はいはいはい、障害馬券にも勝ってもらいたいけど、おーおーおー、ジョッキー的には誰と誰がいいの？ミルコデムロ騎手か武豊騎手。誰ですか？出た、田辺。桜アンプルール騎乗予定となっております。いや調教はいいんですよ、ずっと調教は。中山は走る馬ですよね。去年直線不利がなかったら相当いいとこ来てましたね。いよいよ日曜日に迫った有馬記念、出走予定馬がこちら。気になるみんなの予想、まずはレイデオロです。レイデオロ、正直リーダーとか全然気にしてないんですよ、はい、もう本当に黄金の王様で。そうですね、あの僕もレイデオロ。おい、レイデオロ、はい、で、まあ、もちろん馬も強いですけど、もうルメールジョッキーの絶好調っぷりがレイデオロともルメールも完璧やと思います。2人の予想は今年の天皇賞秋を勝ったレイデオロ、さらに鞍上は今年 G1 発勝ルメール騎手。もともと技術も確かですけれども、はいはい、本当におっしゃるように勢いもすごいですからね、うん、勢いもやっぱもう本当に火の打ちどころがないんじゃないですかね。やっぱりジョッキーとしての流れも一番やっぱり絶好調、うん、まあ、でもそれ本人聞いたらどうですか？どうですか調子は、まあ、G14 連勝してるからね、うん、2アクションもしてるし、うん、間違いない。山内、はい、僕は奇跡です。おお、疲れが溜まってないことだけちょっと 祈りつつ。山内の予想は奇跡。前走ジャパンカップではレコードタイムのアーモンドアイに続く2着、有馬記念では逃げ切れるか。この秋いい競馬してますしね、ですからこうスッとこうインコースで先行すると展開理もあって、うんうん、やっぱり怖いですよね。あ、福島君お願いします。やっぱり私今日ルメールの格好して、はい、でレイディオと言いたいところなんですけども、サウンドバースト、今週そんなに名前出てなかったんですよ。やっぱりあの、はい、実績が一応ありますから、はいはい、2015年の2着で今7歳ですけども、ちょっと調教が最近良かったりもするんで来るんじゃないかな。あら、ま、一同が驚くまさかの予想、サウンズオブアース。2015年有馬記念2着をはじめ重賞2着7回の成績、まだ2勝馬ですよね。そうです。でとにかく G1 2着は何回もあるけれども、うん、勝ち身に遅い。ただ札幌記念でまだまだ足があるところは見せましたよね、はい、まあ、サウンズオブアースから行くっていう生き方もあるんじゃないでしょうか。あらららららら、大穴ですよね。大穴です本当に。なるほど、冷静に見てるね。ルリカちゃん、引退レースの里のダイヤモンド、私は本命にしたくて、2歳のデビュー戦を見た時に、はい、うん、その里のダイヤモンドの走りですごい心を奪われたんですよ。2歳か、この馬以外から馬券買って当たったとしても私嬉しくないんですよ。だから私は最後の最後まで里のダイヤモンド応援したいと思います。この馬しかありえない、一昨年の有馬記念覇者里のダイヤモンド。この有馬記念がラストラン、有終の美を飾ることはできるのか。底力のある馬ですからね、うん、ジャパンカップの結果だけ見て評価を落としすぎてる感じもあるので、うん、ここでの復活十分あるんじゃないでしょうかね。嬉しいです。最後に林先生、はい、今年の有馬記念は、はい、この一強です。おー、一強、
林先生、まさかの一強宣言、その答えは一強です。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。もう1、3着もう固定ですもん。最後に林先生、はい、今年の有馬記念は、はい、レイデオロの一強です。おお、一強。林先生の結論はレイデオロ。あのジャパンカップが相当厳しいレースだったっていうことが僕の中では大きなファクターになっていて、はい、あそこをパスして力を蓄えた分だけレイデオロが有利なんじゃないかなっていうのは、まあ、僕の根拠なんですけど。あら、ただあのテレビをご覧の皆さんにも言っておきたいんですが、はい、僕は説得力のある嘘をつきます。価値が悪いですね。でもう一つ言うならば、うん、有馬記念というのは2年連続3着非常に多いレースなんですよ。ですから今年は僕1着レイデオロ、3着シュバルグ。先生は絶対ブレないですか、もうレイデオロ。もうブレないですね、ここは。じゃあ、 あの前みたいに忖度じゃないけども、前のレースにあのソダネという馬が出てきた。今年ね。じゃあ仮にそれが例えば4番にいたら、まあ有馬記念の4番の馬をこう2着に厚く入れる。もう1、3着もう固定です、僕。林先生の結論はレイデオロ的中なるか。いよいよ日曜日は平成最後の有馬記念。林先生注目のレイデオロをはじめ、今年活躍した数々の馬が参戦。平成を締めくくるのはどの馬なのか。週末何する？馬でしょ。レイデオロ。引退レースの。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。レイデオロの一強です。